はい、皆さんこんにちは、サンゼです。今回はライトラップという合成をなじませていくテクニックをご紹介したいと思います。よろしくお願いします。ではですね、簡単に簡単ではあるんですが、このお兄さんのグリーンバックをまずキャンセルしていきたいと思います。キーライトってエフェクトがあるんですが、この中の上の方にキーライトプラス高度なスピルサプレッションって名前におそらく日本語だとなってると思うんですが、こちらにしてください。こっちの方が使い勝手がいいの でこちらをドラッグします。で、簡単ですがちょっと抜いていきます。ちょっとこの辺でスポイトツールでまずキーライトのスポイトで色を拾います。はい。でですね、通常のこのリザルトってなってる部分が結果なんですけど、ここの部分一回スクリーンにしてみても、スクリーンにしてこの白黒のマットで確認していきましょう。ちょっとここのスクリーンゲインとかを調整して、次にスクリーンマット、これで今ちょっとこう白黒のまだらになっちゃってる部分があるので、なるべくできるだけこう白と黒をきっちりと分けていきたいと思います。ホワイトをギュッと上げて、メガネの部分は一旦このぐらいにしておきましょう。ちょっとここの抜けが甘いんですが、ちょっとライトラップのチュートリアルなので、ちょっと精度はこのぐらいにしておきます。でですね、こちらのアドバンストスピルサプレッサーっていうのをつけると、このエッジの色かぶりみたいのが除去されるんで、グリーンの残ってる部分というか、その色が少しナチュラルになります。まあすごいざっくりではあるんですが、このお兄さんのグリーンバックのキャンセルができました。コンポジションの名前を面アンダーバーマスクとしておきましょう。はい。続いて裏に作る、この裏に入る LED を作っていきたいと思います。 LED に使う素材なんですけど、少しショートカットさせてください。以前僕が作った素材にはなってしまうんですが、OK。で、とりあえず、すいません、長々とやってしまったんですけど、LED の中の、なんとなくアニメーションを、同じ繰り返しではあるんですが、まあ、似たような素材を使って作りました。で、ちょっとこの中で簡易的なんですけど、LED っぽい加工をしたいので、LED と、調整レイヤーに LED としておきましょう。で、みんな大好き CC ボールアクションを使いましょう。はい。では今この LED のコンポジションとこのグリーンバックをキャンセルしたコンポジションの2つができたんですが、これを使って合成をなじませていきたいと思います。ちょっと説明をするためにあれやる、この背景にこういった形で入れてもいいんですが、その前にこのコンポジションとこのグリーンをキャンセルしたコンポジションとこの LED のもので、これをガッチャンコするコンポジションを別で作りたいと思います。なのでこの面マスクってなってるコンポジションをコンポジションのマークにドラッグすると新しいコンポジションが生成されます。この先ほどのグリーンバックをキャンセルしたコンポジションが中に入っている新しいコンポジションです。名前をメインコンプとしておきましょう。メインコンプ。はい。このふりかけ素材一回邪魔なんで隠します。で、ここに背景を敷きます。背景で一回黒を引いておきましょう。このお兄さんがこの黒い世界の背景にいるのがわかります。ロックをかけておいて、LED を入れます。はい。こういった感じですね。まあでもこれパース感合わせちゃうとこのトラッキングが取れてないのが気になっちゃうかな。まあ一回こうしときましょうか。ちょっとなんとなくパース感をつけておきます。3D レイヤーでパース感がつきました。でですね、こちらに対してまず合成をなじませたいので少し背景に対してこのお兄さんが明るい感じがするので少しカーブで落としてしまいましょう。こういった形で少し
明るさを落としましょう。はい、こういった感じになりました。少し明るさを落としました。で、続いてこの LED もグローさせてみましょう。グローのエフェクトをつけて、こういった感じで発光してるような感じですね。グローとかは、まあ標準のグローだとなかなかこう使い勝手が良くないので、まあ、ディープグローとか他のプラグンを使う方も多いかとは思うんですが、標準のグローでも結構重ねて使ったりすると少しよく見えます。少しですが少し LED っぽい雰囲気が出てきたかと思います。で、ライトラップっていうのはこの人物に対して今この後ろの LED が影響してないっていうところが多分合成の馴染み的に気になるところだと思うんですね。まずその人物の色味をこの背景に合わせていくっていうことはまず必要なんですけど、その次にこの人物に対してライトラップしていく、少しだけ背景のレイヤーの影響を受けるようにすると少し馴染みが良くなっていきます。では試しにやっていこうと思うんですが、そのためにはライトラップ用のコンポジションが改めて必要になります。アニメーションなどがフィックスしてからライトラップの作成をするようにしてください。まずこの2つのレイヤーを重複させます。コピーしてこれをコンポジションに入れてしまいます。今元のレイヤーとライトラップ用のものでいきます。これをライトラップと名前しておきましょう。ライトラップ、はい。そうすると中にまたこういった形で、わかりますかね、まあ同じようなものが2つ複製されたと思っていただければいいんですが、コンポジションが長くなっちゃってますね。やり方としてライトラップの作り方は、まあ簡単なやり方で言うと、これをまず人物のレイヤーを黒く落としたいんですね。なんで塗りで黒く落としてしまいましょう。塗りでブラックにします。で、こちらに対して上に調整レイヤーをかけます。これはグローをかけます。こちらにグロー、で、こちらにグローをかけてグローの数値をいじってですね、結構思いっきり上げちゃいましょう。グッと。これは一回後で微調整はしていくので、わざとこういう感じでゴリッと上げてみましょうか。はい、そうするともう少しだけあった方がいいかな。まあこんなもんかな。このグローがかかったことによってここの黒い部分に対して光が漏れて入っているのがわかるかと思います。で、そこに対してさらにこの人物のマスクをコピーして一番上に持ってきます。せっかくグロー入ったのにどうするんだってところではあるんですけど、これをモードをステンシルアルファにします。はい、そうするとこういった感じで光の、人物に対してかかるこの光のレイヤーが、コンポジションが作成されました。こういった感じですね。で、ライトラップのエフェクトは一旦これでできたのでメインコンプに戻りましょう。そうするとライトラップのレイヤーだけ見るとこういった形なんですが、はい、これをスクリーンにして乗っけるとこういった形で、裏にあるオブジェというか裏の映像の影響を受けた、こういったなんて言うんでしょう、光のフレアといいますか、ね、こういう食い込みが作ることができます。こうするとこの背景にあるものと手前の人の馴染みが良くなっていきます。ちょっとこう高画質で見てみるとこういった感じで、まあ、これ今スクリーンは100になってしまってるんですけども、多分100だとさすがに多いので、まあ50とか、まあ60とかこのぐらいですかね。ほんと少しかじってるぐらいでいいと思うんですが、こうすることによって背景を受けてこういった感じですね。オンオフすると後ろの映像を受けて人物に対して光が周りに乗るっていうようなエフェクトができます。これがライトラップと呼ばれるもので、まあ、合成の馴染みとかを良くするときに使うことができます。
ちょっとレイヤーをコピーしたりとか、ここの中のレイヤーの作り方が少し難しいので最初できない人も多いかとは思うんですが、覚えておくと必ず役に立つエフェクトというか、このレイヤーの組み方なので、ライトラップはぜひ試してみていただければと思います。もう一度説明すると、この背景のレイヤーと人物のレイヤーをコピーして、人物のレイヤーを塗りつぶす、これが2レイヤー目で、その上にグローをかける。これグローをかける理由っていうのは、グローはこう明るいところにだけ影響が出るんですね。ブラーでやる方法も僕が調べたところあったんですが、ブラーでかけてしまうとこう暗部とかにも、暗部とか明るいところとか関係なく全体で食い込んでしまうので、あまり良くないなっていうふうに思いました。なのでグローの方が、まあ、要は明るい部分から影響を受けて食い込ませることができるので、グローで作った方がいいと思います。で最後、このステンシルアルファでコピーしたものを上からくり抜くという感じですね。はい、こうすることで背景の映像の影響を手前の人物に受けさせることができます。まあ、もちろんちょっとこの動きにこのお兄さんの動きに対して背景がトラッキング取れてないので、ちょっとぬるっとはするんですが、この背景が映像で移り変わっていったとしても、ライトラップをコンポジションで組んでいるので、こういった感じで常にこうフレアが同期してくれるというようなコンポジションになります。少し難しいんですが、覚えておくと絶対に役に立つチュートリアルなので、ぜひトライしてみてください。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。かっこいいモーショングラフィックスの作り方や、その他かっこいい映像の作り方をどんどん共有していきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録いただければと思います。お疲れ様でした。また次回も面白いチュートリアルあったらやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ではまた。